こんにちは。毎日詰め将棋単手数ですけども、今日の詰め手数は9手です。考えてみてくださいと。これはちょっと私にとっては難しかったですね。結構な時間考えましたと。まあ、とにもかくにも、ね、今この飛車って取られちゃう状態なんですけど、直接取られるのを防ぐってはないですよね。ですからまあ、こんな頭金打ってると、こう取られてギャーってなっちゃって、もうこれ全然ダメなんで。で、まあ、だからといって、こう、金残してと。残してもこれ多分、こう、同玉でそもそも全然ダメだと思うんですけど、こう取られてもダメですよ。こう、なっても。合駒や同飛車だったら頭金でいいんですけど、こう逃げられちゃって、つまないんで。まあ、この飛車を直接守る手はないんで、となるともう初手はもう3三角のしかないですよね。それ以外はちょっと他考えられないと。それでも、飛車取るのは、それはもう桂跳ねれば、もうこうして腹金打てば詰むんで、これはさすがに、飛車の方じゃなくて、同角と。角を取って同桂ですね。しかないと。まあ相変わらずこれでも飛車がブラで、となるともう、だからといってこう、下から打っちゃうとここ逃げられちゃって、そうするともう、この時にこうなれればいいなと思えば、ここで、飛車を守りながら、3と。もちろんこれ、同香と取る手があるんですけど、その時は、ここが塞がったんで、例のこの筋があるんで、なので、この1三角に対しては、同玉と取るしかないんです。そうすれば、この香車が取れて、これはもう逃げ場はないんで、合駒する一手で、で、まあ、足の長い香が手に入ったんで、上から打って、また塞がして、それで腹筋で積み上がりということになります。ということで、詰め手順を確認すると、香車、で、金と。初手が3三角成。同じく桂馬。まあ、決め手はこれですね。1三角と。同香と取ると、まあ同じ手数ですけど、簡単な方で積んじゃうんで、同玉と。で、まあ、1一飛車成、1二合駒、1五香、1四合駒、2三金までの9手詰めとなります。じゃあ以上です。ご覧いただきありがとうございました。詰め将棋動画には、このように再生回数の多い人気の動画も多々ありますんで、この辺あたりをクリックして、別の動画も見ていっていただけたら、嬉しいと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。